では新型コロナウイルス 対策の動画の2です。まずこの動画の2は味方を知ろうということで、私たちの体の免疫細胞自身がウイルスに対してウイルスに対して防御している、その仕組みを学ぶことにいたしましょう。でまず私たちの体の、血液やリンパ液の中にはこういう細胞たちがあります。まあ、元々は全て骨髄から出発するんですけど、骨髄の多能性幹細胞というのがいろいろ分かれていろんな種類の細胞になるんですね。で血液とかリンパ液の中で一番有名なのがこれ赤血球ですね。この赤い色をしていてヘモグロビンというやつで酸素を運ぶ、体の隅々まで酸素を運ぶ役割をしています。それからその次血小板で、これは怪我をした時に血が固まる、内出血の時とかでもそうですけど血が固まる仕組みをしています。でそれ以外のこれいろんな名前がありますけど、これらを昔は全部白血球と言ってました。白血球、大雑把に白血球、なぜかというと色が白くて、血小板のように小さくもない構造なんで、全て白血球グループの中に入れたんですね。とかいろいろその同じ白血球と言われている仲間の中にもいろいろ役割があるということが分かってきました。でこのグループが今日言ういろんな細菌やウイルスに対する免疫の、主役になります。それでは私たちの体の免疫の仕組みを考えてみましょう。外から細菌やウイルスなど異物が入ってきます。でその表面にある物質で私たちが敵とみなす物質を抗原と言ってます。でこういうものに対してまずとりあえずマクロファージという、免疫細胞があるんですけど、これは、ギリシャ語でマクロはたくさんという、ファージは食べるという意味ですので、大食い細胞ですね。大食い細胞が、パクパクと食べてくるんですね。手当たり次第に食べてくれようとするのが自然免疫です。さてこれだけで対抗できないときには次に獲得免疫という仕組みが働きます。で獲得免疫というのは何かというと、この抗原の種類とかを見分けて、その情報をもとに、相手を見知った上で対抗する手段です。でまず樹状細胞などがこの抗原を持ったものを取り込みます。そしてこういう敵が入ってきましたよというのをヘルパー T 細胞という、他の免疫系の親分のような細胞などに情報を伝えるんですね。でそうすると2つの仕組みが働くんですけど、獲得免疫の中で1つが体液性免疫という仕組みです。これは血液とかリンパ液という液の中が舞台で起こっているのがので体液性免疫です。でその主役はこの緑の矢のような形で Y のような形で示した抗体というものです。で抗体というのはどこかで聞いたことがあるんじゃないでしょうか。その抗原に対してちょうどきれいに結びつく物質なんですね。 でこれをどうやって作るかというと、ここで樹状細胞 などが抗原提示細胞となってヘルパー T という親分に伝えた情報をB 細胞というものに伝えるんですね。そうするとちょうど今入ってきた抗原の形にぴったりな抗体を作る B 細胞だけが選ばれて、増殖して抗体を作ります。これが大切で、その今入ってきたものと相当するものを作る抗体だけが選ばれるんですね。でこれ例えて言いますと、これがこの先2つの形が抗体の形なんですけど、この抗体にはいろんな種類があってこんな感じですね。この、細菌の物質に対してはこの抗体が働く。でこの物質に対してはこの抗体が働く。この物質に対してはこれが働く。この物質に対してはこれが働くということで、抗原と抗体が、特異的というんですが、相手にぴったりなものを作るんですね。で結核菌に対する抗体は破傷風菌には通用しないし、破傷風菌に対する抗体は結核菌には通用しないということで、その抗原と抗体が必ず1対1対応しているというのが特徴です。でこの
槍のようなものを血液中とかリンパ液中に出して串刺ししていくと、実は好中球というやつがこの串刺ししたものを食べやすくなるんですね、食べやすくなります。それから串刺ししては羽交い締めようなことをして沈殿させるというやり方もありまして、こうやってやっつけるやり方があります。これ主に細菌に対しては、こういう免疫系が働きます。ところが、もう一つのやり方があるんですね。それはどういうことかというと、ウイルス感染細胞は、まあ、この辺でやってるところも少しあるんですが、残念ながらウイルスは先ほど1本目で 見せましたように細胞の中に侵入してしまうんですね。で、侵入してしまうから抗体は細胞の膜のここまでしか届きませんので、細胞の中に侵入したウイルスをやっつけることはできない。で、どうするかというと、あのこのキラー T 細胞というやつが今、樹状細胞などから提示されたウイルスの情報を認識します。で、そうすると、ウイルスに感染した細胞は最後に自分はこういうウイルスにやられてしまったんですよという情報を、自分の細胞の表面に出すんですね。そうしたら自分の細胞ごと壊してしまうということですね。で、細胞ごと壊す。で、細胞が直接、そのキラー T 細胞が直接ウイルス感染細胞をやっつけるということで細胞性免疫と言います。で、こちらが細菌に対する免疫の主流で、こちらがウイルスに対する免疫の主流ということになります。それでは、今ウイルスが特に問題になってますので、ウイルスについてもう少し細かく説明していきましょう。で、ウイルスの最後の、決め手は細胞性免疫とさっき言ったんですが、自然免疫、そして獲得性免疫の中でも体液性免疫も前段では働いています。まず自然免疫としては、まあ、手当たり次第、ウイルスの種類を見分けずにもできる方法は、まあ、マクロファージとか樹状細胞の表面にトールライクレセプターというものがありまして、これが人の細胞は持ってないけどウイルスだけが持ってるような 特定の分子を認識して、まあ、認識することができるんですね。で、そうするとその樹状細胞などがインターフェロンというもの、まあ、インターフェロンって治療にも使われるから聞いたことがあると思うんですが、インターフェロンというものを出します。で、そうするとそれが、ウイルス干渉というのは他の細胞に今こういうウイルスが、ウイルスが入ってきたから警戒しなさいということを伝えるということと、それから NK 細胞、ナチュラルキラー細胞というのを活性化します。で、このナチュラルキラー細胞はまずは手当たり次第にウイルスの感染細胞を攻撃するということをやります。で、だから前段でこういう仕組みがあるんですね。で、次に、ウイルスは中に入ってしまったら中のやつは細胞ごと壊すしかないんですが、まあ、まだ中に入ってない、こう血液中に有利しているようなウイルスもありますので、それをできるだけ体液中で捕まえて羽交い締めにすることもある程度有効ですので、この体液性免疫の仕組みを使って、ウイルスの表面物質に、結合する抗体を作ってウイルスを外で止める仕組みですね。で、最後の決め手が細胞性免疫ということで、ウイルス感染した細胞を、直接攻撃するというやり方です。で、ウイルス感染細胞は先ほどちらっと言ったんですが、自分がウイルスに感染されたことをウイルス表面タンパクを皿の上に出すんですね。これ MHC という皿なんですけど、そうすると、あ、私はもう感染されて、ウイルスにやられてしまったから壊してくださいということで、仲間の、まあ、本来自分の体の仲間であるキラー T 細胞に伝えて、キラー T 細胞に攻撃してもらうということです。で、こんなことがでも他の細胞に対して起こったら大変ですので、他の細胞でウイルスに感染してない細胞は、私たちの普通の細胞はこのウイルスの表面のこの MHC の表面にウイルス粒子が、ウイルス抗原が出てないために、そういう場合には攻撃しないことになっておりますという仕組みです。それでは最後にまとめと、ちょっと新型コロナウイルスについて、一つ、注意しなきゃいけないことを述べます。基本的に私たちの免疫系が新型コロナウイルスに対して、もし免疫系が万全に振る舞うならば、克服できる、私たちの体自身の免疫細胞が克服できる可能性をこれは示しております。
で新型コロナウイルスについて、その、状態がどうになるかは本日の2月25日の時点、24日の時点では読めませんので、引き続き、報道などに注意していただきたいんですけど、今分かっている一つの危険性というかちょっと手強い点について説明しておきます。で、高齢者や基礎疾患をお持ちの方に重篤な被害が生まれているだけではなく、少数ですけど若い人も重篤な被害に至る場合があることが分かってきています。その原因についてははっきりと報道はされてませんけれど、一つの可能性として考えられているのがサイトカインストームという現象です。でサイトカインというのはこの図であるようなインターフェロンとか、こういう物質のことですね。でこれはサイトカインというのは、サイトというのは細胞、カインというのは励ますという意味で、他の細胞を刺激して活性化する物質です。でこのインターフェロンとかインターロイキンとかいろいろあるんですけど、このサイトカインが過剰に出すぎる現象をサイトカインストームと言います。で適度に出れば活性化するんですが、過剰に出ることで逆に体の状態を変化してしまうというのがサイトカインストーム。ストームというのは嵐のようにたくさん出るということですね。でこれが、健康な人でもコロナウイルスがこのサイトカインストームを引き起こす危険性があるんじゃないかということが指摘されておりますので、まあ、これはまだこの、解明の途中ですので未知な部分がありますので、皆さんもサイトカインストームという言葉をぜひ頭の隅に留めていただいて、報道などに気を配っていただければと思います。でまずは予防として、まあ、手洗いや、うがい、などが基本的なことをやって、なんとかこの拡散をこれ以上、広がらないように気をつけてまいりましょう。